それでは今回もコメント返信やってきます。まず最初のコメントがこちらです。リグレスさんからいただきました。最初のコメント返信について、マーニャはコストが6なので鏡の対象外です。鏡は5コスト以下の冒険者となっていますよ、ということで勘違いしてましたね。申し訳ない。それやったらもうマーニャ入れてブイブイ言わした方が強いですよね、やっぱ。はい。お次のコメントがこちらです。K2 さんからいただきました。商人最近使えてないから使ってみようかな。久々に立花使うということで、まあ、やっぱその勇者杯で活躍したデッキはね、ちょろっと流行る傾向があるし、なんならトルネコとか弱い弱いって言われてたデッキが勇者杯で活躍してるってなったら、それは使いたくなりますよね。 うん。で、実際使ってみたらわりかし強かったみたいな。自分たちの弱いという勘違いだったみたいな感じだったと思うので、まあいいですよね。優勝杯予選、まあ決勝大会でも、なんかテリー持ち込んでる人もいたんですよ。レックステリーね、しかもレックステリー持ち込んでる人おったから、まあだからそういうデッキが決勝大会とかでね、もし見られるなら、楽しみですよね。ワンチャンレックステリーいけんじゃねえか、みたいなね。はい、楽しみですね。お次のコメントがこちらです。バチョさんからいただきました。こんにちは、初コメです。今一番嫌われているデッキは何ですか、ということで、まあ人それぞれかなとは思うんですけど、僕は強いデッキがあんま好きじゃないですね。 まあだからスライムゼシカとか、好きじゃないというか嫌いですね。はい、自分が使ってる分にはいいんですけど、やっぱ使われちゃうと、うわ、またスライムゼシカか、みたいな。はい、スライム、ツムリンママ、はい、スラフォース、ドーン、みたいなね。そういうのがちょっと苦手かなっていう感じはあるかな。で、あと、ククールのダブル魔王ククールとか、後半の爆発力がめちゃめちゃ強いんで、相手にするときは結構嫌いかな、という感じですね。ということで、以上でコメント返信終わります。こちらの動画にもどんどんコメント書いていってください。それでは本編いきましょう。どうも、キスケです。今回はドラゴンクエストライバルズの診断の情報が出たので、早速動画を作っていこうかなと思いますね。なんかいきなりじゃない？ すごい唐突に始まったというか、いつもやったら公式生放送とかそこら辺で、はい、皆さんお待たせの PV ご用意してます、どうぞ、みたいな感じで、診断来るんだ、みたいな感じで、こう始まるのかなとは思ったんですけど、全くそういうこともなく、公式 Twitter が、ポンって、こう、診断はこれですよっていう情報をね、出してきたんですよね。予算ないのかな？大丈夫？ ということで、まあ、早速、診断の情報を見ていきましょう。再会と誓いのロトゼタシアということで、まあドラクエ11をモチーフにした段ですね。まあそもそもドラクエ11のカードっていうのは全部出とったんですけど、まあここに影が映ってますよね。シルビア、ロー、カミュ、勇者、マルティナ、なんだっけ、ベロニカ、セイニャと。全部出とったんですけど、グレイグもホメロスもウルノーガも出とったんですけど、まあ、再録みたいな感じでしょうかね。まあ、そもそもカミュは落ちてるし、マルティナも落ちとるし、次の段で落ちるカードって、いる？誰か。セイニャとか落ちちゃうのかな？ちょっと覚えてないんですけど、まあ、再録ですよね、多分。はい。で、気になるのがやっぱ魔王枠ですよね。ニズ・ゼルファとか出てきたら、もうめちゃめちゃ強いんちゃうかなっては思うんですけど、まあ、早速ね、新カードの情報が出てるので、そちらの方を見ていこうかなと思うんですけど、その前に、新しい能力も、解禁されてます。こちらです。はい。新能力、連携ですね。まあ、ドラクエ11やったことある人ならわかる通り、連携技というものが11にはあるんですけど、まあそういうことですよね。連携を持つユニットを召喚した際に、味方リーダーのテンションが最大ならば、連携の効果が発動するということで、まあだからテンションマックスの時に、
連携ユニットを召喚すれば能力が発動するよっていうことだと思うんですけど、これどうなんでしょうかね。僕が一番最初に思ったのは、例えば高校がちょっとは有利になるのかなとかね、前もありましたよね、ブラッドリディとか、ありましたね、高校だと強い能力が発動するよみたいなカードがね追加されて、あ、高校ちょっとは有利になるのかなとは思ったんですけど、まあ今回の優勝杯の予選見た通り先行がめちゃめちゃ有利というのが分かってるんで、まあ、こういう能力で高校がちょっとでも有利になればいいのかなとは思うんですよね。例えばその2コストで結構優秀な連携持ちのカードが登場するのであれば、高校結構ね戦えるようにはなるのかなとは思うので、まあその辺は非常に楽しみですよね。はい。でレジェンドカードがねもう2枚公開されてるんですよねどっからの情報ってわかんないんですけど、あの能力とスタッツと名前はちょっと情報が出てたのでちょっと紹介しようかなと思います。まず1枚目のレジェンドカード、こちらです。はい、セーニャですね。僧侶専用のレジェンドカード、4コスト3号の冒険者、連携持ちです。すべての味方の HP を3回復、味方ユニットの HP が回復するたびランダムな敵一体に2ダメージということで、どうなんかなどうなんかな。いや、まあ、まあまあまあ、うん、悪くはないのかなとは思うんですけど、まあもちろん全ての味方なんでリーダーも回復するし、まあククールってそもそもテンションを保持した状態が続きますよね、何ターンも。だからそういうので連携とすごい相性がいい、リーダーなのかなとは思うんですよね。うん、それは間違いないとは思うんですけど、果たしてそのリーダー以外に回復するユニットが盤面に残り続けるのかって言われるとククールはちょっとね分かんないですよね。まあでも後半、うん、例えば復活の杖とかで復活させたり、まあ復活したユニットがいっぱい並んでる、セーニャとかからいっぱい並んでるっていう時にこの連携を発動させることができれば、わりかしね2点ダメージ飛ぶんちゃうかなとは思うんですけど、結構難しいですよね。だからリトルライバーンですよねこれリトルライバーンですよね、言うてしまえばリトルライバーンの何回も発動してないバージョンかな。うん、これどっちなんやろ、あの全ての味方の HP を3回復して、その回復した味方ユニットの数2点ダメージが飛ぶのか、それとも味方ユニットの HP が回復するたびってことは、じゃあリトルライバーンやんこれこれリトルライバーンですね。リトルライバーンがレジェンドとして復活ってことかな。ほー、じゃあ強そうやね。うん、悪くなさそう。でもまあ1枚しか入れられないっていうのは結構厳しいかなと思いますね。はい。お次もレジェンドカードが出ています。こちらです。はい、セレンですね。占い師専用のレジェンド、5コスト3人の冒険者。まあセレン11やってない人は誰ってなるとは思うんですけど、あの海底王国の女王なんですよね。うん、なんか人魚のお姫様みたいな感じです。はい。連携持ちです。他の全ての味方ユニットに死亡時22の魚を出すを付与する。攻撃力2以下の全ての味方ユニットは速攻を得る。はー、結構難しそうじゃない、結構難しそうじゃない結構難しそうやな。なんかいろいろできそうですよね。だから味方ユニットにこう死亡時魚を出すを付与して、味方をあえて死なして魚を出して、その魚は速攻を得るみたいな、そういうなんかぐっちゃぐっちゃの能力だとは思いますねこれ。なかなか面白そうなカードやし、セレンって冒険者なの？
セレンって冒険者なの？僕ドラクエ 11S はやってないんで、ちょっともしかしたら冒険者なのかもしれないんですけど、冒険者らしいですね。でやっぱこの攻撃力2以下の能力はずっと続くのかな、どうなんやろね。なんかいまいち使われてないですよね。やっぱリゼルコが登場した際から始まったその絶好調やら攻撃力2以下のユニットやらをまあ強化して殴っていくみたいな、そういうデッキがまあそのエンジョイ的には楽しいとは思うんですけど、ガチ、勇者杯とかに持ち込まれたことは一切ないし、この攻撃力2以下でね。だからもう使ってくれっていう感じなんでしょうね使ってほしいなと思ってるんですけど、いまいち強くないからなんかどんどんテコ入れしてるっていう状況なのかなとは思うんですよ。これで使われるようになるのかなって思いますよね。5コストちょっと重いんちゃうかなとは思うんですけど、まあまあまあ、なんか面白そうな能力が増えてますね増えてますね。このセーニャもやっぱ面白そうやし、リトルライバーンでしょ、だからリトルライバーンが復活みたいな感じやし、でこの攻撃力2以下のユニットを強化するカード、レジェンドカードがまた増えたみたいなね。だからリゼルコと組み合わせてリゼルコセレンみたいな動きもできるし、リゼルコしてから、え、待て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 、違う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 、リゼルコしたら攻撃力上がるから無理や噛み合わないね、噛み合わないですね。難しそうですね。まあでも面白いデッキができそうな予感がするんで、診断ちょっと楽しみかなと思います。はい、ということで、これからもね、診断の情報が出ればどんどん動画更新していこうと思うんで、よろしければチャンネル登録と高評価ぜひともよろしくお願いいたします。 Twitter のリンク概要欄に貼ってるんで、よろしければフォローもお願いいたします。それでは良きドラゴンクエストライフを。バイバイ。 The person that's inside